DW レスの鈴木です。今回はサファリペダルスから新たにリリースされた FOX ECHO CHORUS というプラグインエフェクトをご紹介してみたいと思います。ローランドの名機 RE501 にインスパイアされたプラグインになっています。ローランドの RE シリーズといいますと RE201 が特に有名かと思うんですけれども、 RE501 はその後継機種としてコーラスを内蔵したモデルになっております。早速サウンド聞いてみたいと思います。まずはボーカルに対してかけてみましょう。結構プリセットもたくさん入っていますので、この辺からちょっと見ていきたいと思います。それとなく街にあった、これがドライですね。ここにかけていきます。空と雲が染まっていくよ、少しずつ花開いたひまわり、そっと見守っていたいよ。それとなく街にあった空と雲が染まっていくよ、少しずつ花開いたひまわり、そっと見守っていたよ。はい、なんていう形でですね、アナログ感はしっかりと感じさせつつも、そこまでこってりとしてないというか、使用用途問わない感じが非常に扱いやすいなという印象を持ちました。続いてエレキギター、これドライです。ここにかけていってみます。ギター用のプリセットちょっと聞いてみましょう。はい、みたいな形になっております。いろいろ触ってみてるんですけれども、結構使用範囲は広いなという感じがいたします。こういうエレピとかに使ってあげても、で今ちょっとザラついてる感じが若干してると思うんですけれども、これ後ほどまたご紹介しますけれども、このインプットのレベルで若干こうサチュレーションを与えるような使い方もできてきます。そして当然こういうシンセ系、今これドライです。かけていくと、癖なくどんな楽器でも使えてしまうのかなという印象がございました。これまでのサファリペダルスのプラグインって結構こう癖が強いというか、キャラクターと用途がめちゃくちゃはっきりしているような製品が多かったんですけれども、その中で普遍的というか、どんな方でもミックス用途ですぐにご活用いただけるような、そんな製品になっているかと思います。続いてパラメータについても一応ご紹介しておきたいと思うんですけれども、めちゃくちゃシンプルなのでパッと触れちゃうと思います。まずここに先ほどもご紹介したインプットのレベルがあります。で今上げても音量変わってないと思うんですけれども、それがこのオート弦機能が働いてるからですね。こちらをオンにしておいていただきますと、レベルを上げると自動的にこのアウトプットを絞って常に一定の音量になるように調整することができると。で独立してコントロールしたい場合にはオート弦をオフにしてしまって調整していくなんてこともできるようになっております。続いてメインのコーラスエコーセクションに入っていきたいと思うんですけれども、エフェクト名の左のこの LED のボタン、もしくはこちらのボタンで各セクションは個別にオンオフができるようになっております。まずコーラスから見ていきましょう。インテンシティだけですね。ここでどれぐらいコーラス効果をかけるのかというのを決めていきます。続いてエコのセクション、こちらモードが6タイプと、インテンシティ、かかり具合とリピートレート、ディレイタイムですねをコントロールすることができます。エコーをリピートさせるのか、それとも1回しか鳴らさないのかなんていうのを切り替えもできるようになっております。モードのサウンドの違いを聞いてみたいと思います。まず1つ目、2つ目、3つ目、4つ目、5つ目、6つ目、
なんていう感じですね。でもちろんそこに対してインテンシティ、かかり具合とリピートレート、ディレイタイムですね、をコントロールすることができます。そしてこのエコーセクションにはもう一つ S オン S というモードが用意されています。こちらサウンドオンサウンドモードの略なんですけれども、演奏した音をテープに録音してそれを繰り返し鳴らすよということができるモードになっています。通常のエコーと組み合わせて使用することができますので、ちょっと変わったサウンドがこんな感じで作れますね。そしてさらにリバーブと2バンドの EQ、がついていると。そして画面の下側にはブレンド、ドライウェットのミックスバランスですね、と意図的にこうノイズを足すことができるノイズパラメーター、そしてマスターボリュームという形になっております。使い方も、そしてサウンドに対する効果も非常に分かりやすくて扱いやすい製品になっているかと思いますので、製品の概要についてはこの動画の概要欄のリンクからぜひチェックしてみてください。今後もこのチャンネルではプラグインエフェクトであったり音楽制作に関する様々なテーマの動画定期的に更新していきますので、ぜひチャンネル登録や動画への高評価もお願いいたします。それではここまでご視聴ありがとうございました。